ございます、はい、よろしくお願いします。お願いします。今日はこういったネグスタについて勉強します。はい、ネグスタというのは福岡は赤坂の地名を思い浮かべるかもしれませんが、私はなんとかが好きですっていう意味です。はい、ネグスタ、あら、私ってどこに入ってますか？目ピンポン。ネグスタで知ってます。本当？はい。じゃあさっき聞いたなんかネグスタとはなんかロスグスタと、うん、あレスグスタとノスグスタ、うん、グスタン、うん、パン、うん、の違いがわかりません。あ、わかりました。じゃあ今日はそこをわかるように勉強していきましょう。その前にですね、ネグスタに似たあの単語が、スペイン語は単語が重要で、ネグスタに似た単語がいっぱいあります。今日覚えてほしいのはグスタと、グスタールっていう、グスタールって書いてください。と、あとはね、もう一個、エンカンタール。はい。で意味は、これ、ライクですね。グスタールは。はい。エンカンタールが、ラブです。はい。だから、僕のことを話すときは、なんて言いますか？エンカンタール。じゃあ、私は。メ、エンカンタール。じゃあ、私は。メ、エンカンタール、ミ、エスポーソ。メ、エンカンタ。エンカンタ。うん。ミ。ミ、エスポーソ。はい。ピンポン。これ、R はどこに、どの時に入るんですか？これはね、不定詞の時、トゥーなんとか、トゥーラブっていう意味の。トゥーラブ。だから、活用されるから、うん、原型を持ってこなさいって言ったらこれになるけど、うん、なんか、実際に使うときは、うん、活用させることが多くて、うん、まあ大体いつもグスターとか、うん、もう僕もそれしか知らないから、うん、そう覚えていてくれれば大丈夫だと思います。はい。じゃあ私は私の夫が好きですってもう一回言ってみてください。ネグスター。書いてね、書いて書いてみてください。言いながら。メエンカンタミエスポーション。はい、正解。じゃあ、例えば、ここは一夫多妻制の逆で、タフ一夫制。うん。で、やっちゃう違うけど、ある日に旦那が4人くらいいたとして、みんな愛してますって言いたいとします。うん。じゃあ、ちょっと何てになるか。ちょっとトライしてみてください。みえ、めね、め。め、うん。エンカンタ、み、トドス、エスポーソス。ああ、いいトライですけれども、答えを言っちゃうと、め、うんね、うん、エンカンタン、うん、エンカンタン、あ、違う、下に書いてね。ね、エンカンタン。ミス。エスポーソス。になります。まあ、トドスって言えてもいいんだけど、うん、とりあえずここで言いたいのは、うん、ミス、エスポーソスって、この後が、複数形になる場合に、うん、動詞の活用が変わって、円環単になるっていう運がつく。ミスって何？ミスって、私のミの複数形。うん、この、後の名詞が S つくときは、うん、この私のミも S つけないといけない。へー、うん。っていうことで、これは何でかっていうと、動詞の活用をさ、やったことがあると思うんだけど、例えば、なんだ、ビボ、ビベス、ビベ、うん、ビビウムス、ビベみたいな。うん、で、このエンカンタっていうのが、一人称の、三人称の、シングルの時、うん、単数形の時、うん、ヒーとかさ、うん、C とか、複数、尊敬の U とか。うん、で、この
なんとか案っていうのが、三人称の複数形のやつの時に使う活用のやつ。うん、想像つく。なんとなく。うん。うんうんうん。っていう感じで、ここも変化して、で、ここも変化するんだけど、例えばこの動詞を変化させなさいっていう問題がここにあるんだけど、うん、これ問題見て、まあ、これ見ずに何入れればいいか、まず判断するには、うん、後ろが、あの、L とか、ラとかの時は、うんうん、もう、あの、単数が入るなっていう。うん、で、逆に複数形のが来てるときは、もう全部、あの、アンになるなっていう、クスタンになるなっていう、うんうんうん。そういう感じです。はい。じゃあちょっと、あの、一個一個、パパッと、意味だけ推測しながらやってみましょう。はい、読んでください。Me gusta el libro de Francis. はい。フランスの本が好きです。はい。Me gusta el té verde. はい。あなたの、あなたの違う。ああ、緑茶が好きです。あ、ピンポン。はい。アロスニーニョスのレス・グスタン・トゥス・パステレス。ロスって何？あ、ロスは、うん、L の複数形。L はザ、ザ。うん、ザの複数形。あ、じゃあ、この子供たちは、うん、このなんとかが好きじゃないです。あ、そうそうそう。これ多分ケーキ。あなたのケーキかな。多分が好きじゃない。ないです。で、ちなみにこのレスっていうのは、あの、目と一緒の役割なんだけど、うん、あの、ロスニーニョスのレスクスタン、あの、このロスニーニョスの音を表しています。うん。うん、ロスニーニョスが L の複数形だからレスになっている。じゃあ、こう、私たちだったらノスになる。うんうん。欲しいね。ノーノスってこと、うん、ノーノスってこと、そうそうそう。あ、でもこれってこと、うん、でも、そう。でも、目と手と、あと、目、手、あとは、レかな。レと、あとは、レス、ノス、レスしかないから。うん。じゃあ次、4番も読んでみて訳してください。Me gusta la música romántica. ロマンチックミュージックが好きです。ピンポン。Me gustan las películas de aventura. アドベンチャー映画。ピンポン。好きです。はい。はい、これ私たちはってことこれ。Me gustan las って。No, no, no, no.こっちが複数形ってことか。そう、このグスタンはいつもこっちに引っ張られるから。うん、はい。ロスニーニョス、レスグスタン、ロスドゥルス、ドゥルシス。ドゥルシスは、あの、うまいやつ。そう。スイーツ。が、好きです。誰か。キッズ。そうですね。ピンポン。あ、ティーティーグスタン、ロスビ、ビ、リブロス。うん、ティー、テまあまあ、あなた。そう。は、本が好きですか？そう、これらのね、うん、本が好きですか。じゃあ、ティって何？ティは、あ、ティっていうのは、まあ、あなたは、みたいな感じ。うん。ここ、カッコで構えてもいいけど。はい。あ、ノスドロス、ノスグスタン。私たちは、うん、ルスビアヘス。あ、あの、ビアヘス。ラルゴス。旅行な、長期旅行みたいな、多分。が、好きじゃ、好きです。好きです。はい、ピンポン。あ、エジョスエレスグスタアンダールエンビスクレータ。うん。これはね、あの、乗るっていう意味なんだけど。うん。想像できるよ、これは。自転車に乗るのが、彼らは好きです。そうですね。じゃあ、あ、ellos les gusta dormir mucho。はい。dormir って何だ？あ、寝る。めっちゃ寝る。うん
のが好きです。好きです。ちなみに、このグスタの後は、その、監視とか、この、目的が来る、目的が来るか、あの、この、動詞の原型が来ます。大体、ちょっとずつ分かりました？はい。はい。じゃあ、今日はここまでですか？そうです。はい、頑張ります。はい、じゃあ、これは、そうだね。じゃあ、誰も見てないよ。いいのよ、これ、あれだから。あの、流しとくの？うん。じゃあ、問題出していいですか？はい。うん、そうっすね。じゃあ、そうっすね。あ、じゃあ、ちょっと書いていい？うん。見ちゃダメよ。うん。何が見ちゃうけど。ん？よーく。ではないのか。この4問を見てみてください。1個書いちゃったけど。ナダール？うん。あ、ヨーク？あ、み、え、あ、なんでしょう。グスターの、あの、あれしか入んないから。アミってこれ人の名前だけど。違う違う。私はみたいな。ああ、アミ。私にとってみたいな。グスター。うん、L、うん、あ、L、レス、クスタ。なんでレスになったんですか？違う。これなんだろう。これヒントですね。うん。L、LS？ 違うね。いるれ？うん、そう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 。へぇ、うん。ザってことだっけ？違う違う。これなんだっけ？これは、L の時に、うん、もう、なんか、彼を迎え合わすって。誰が好きなのか。うん。彼は、彼が。私にとって、まあ、私にとって、彼にとって、彼は、まあ、グスタールにはこの、これつけないといけないから。グスタールか？うん。いや、グスターなんだけど。うん。うん、うん。L.M. エクニポ。エキポ。チーム。エキポ。うん。
で、ウスタ、アニーニョス、リス、ウスタル、ウスタン。うん。はい。はい、全部正解です。そんな感じで、これは難しいから、いや、ここまでできたら完璧です。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ、また明日もよろしくお願いします。お願いします。じゃあ、最後に、私は、私の夫たちが大好きですって言ってみてください。めぐした、めぐした、ミス、ミス、エスポース、あ、待って。ミ、あ、メグスタン、メグスタン、ミス、エスポース。はい、終わります。じゃあ、皆さん、ありがとうございました。